こんにちは、みじゅりーです。今日はハロウィンにプレゼントしたら喜ばれそうなロリポップキャンディーを編んでいきます。シリーズで3回に分けてご紹介していきます。まずはこの2つ、同じ編み方で編んでいます。いろんなキャンディーに応用できるので、最初の一歩にぴったりです。使う材料はこちらです。かぎ針は5号を使います。モールヤーンと呼ばれる糸は、芯になる糸に短い繊維を巻きつけた特殊な糸で、ぷくぷくした厚みと柔らかさがあり、編みぐるみなどを編むととっても可愛いのですが、編み目が見えづらい、強く引っ張りすぎると切れやすいという特徴もあります。そこで今回はモールヤーンの攻略法もお伝えしていきます。超初心者さんはこのようなモールヤーンではなくて、普通の毛糸で練習してみてから挑戦してもいいかもしれないです。その場合は浜中さんのアメリーやだるまさんの柔らかラムなどが5号で編める毛糸なのでおすすめです。では早速やっていきましょう。まずは中長編みの円の編み方で丸モチーフを2枚編んでいきます。先ほども言ったようにモールヤーンはふわっとしているので編み目が少し見えにくいこともあります。そこで1枚目は違う糸を使って編み方を詳しく見ていただき、丸モチーフの2枚目でこの糸を使ってモールヤーンの攻略法をご紹介しながら実際に編んでいきますね。モールヤーンよりちょっと太めの糸を用意してみました。こちらで編み方の紹介をしていきます。輪を作っていきます。輪を作るときはので一重の輪の作り目で作っていきます。このようにこのようにこのように指2本に糸を巻きつけて輪の中に針を入れます。かぎ針に糸を引っ掛けて輪の中に引っ張っていきます。糸を引っ掛けて輪の中をくぐります。ギュッと結び目を小さくして、これで作り目ができました。ここから鎖編みを2回編みます。1回2回。この鎖編み2目が中長編み1目の代わりになります。鎖編み2目の2目目、ここにマーカーをつけておきます。はい、この鎖編み2目が中長編み1目の代わりになります。次、中長編みを編んでいきます。糸をかけて輪の中に針を入れて、もう一度糸を引っ張っていきます。ぎゅーっと足を伸ばして、かぎ針に3本糸が引っかかった状態でもう一度糸をかけて3本一気に引き抜く。これで中長編みが1目編めました。
最初に編んだ鎖編み2目を中長編み1目と数えるので、これで中長編みが2つできたことになります。あと8つ中長編みを編んでいきます。糸をかけて輪の中に針を入れて糸を引っ張ってくる。この時にぎゅっと足を長くぐいっと引っ張って糸をかけて3本一気に引き抜く中長編みです。中長編みが4つ編めました。あと6つ編んでいきますが、5つ編めたらモールヤーンの場合はここで一旦この輪を引き締めておきます。コツの一つです。完全には締めなくていいんですけど、あと5目編み入れる余裕を残してちょっと引き締めておきます。ここで1回引き締めることで、最後にぎゅっと10目編んでから引き締めるよりは負荷がかかりにくいので切れにくいと思います。あと5目中長編みを編んでいきます。1、2、3、4、5数えてみますね。数えるときはこの中長編みの頭を数える、この V になっているところを数えていくと数えやすいです。1、2、3、4、5、6、7、8、9でマーカーをつけたところで10目編めました。そしたら針に糸を戻して、このマーカーをつけた1目目に糸を引き抜きます。鎖編み1個2個の2個目マーカーをつけていたところにここを針を入れて、ここに針を入れて糸を引っ張ってきて引き抜きます。ここでポイントなんですが、この引き抜いた時にここを押さえて、中指で押さえてぐいっと引っ張ります。引き抜き編みの目をちっちゃくしておく。こうすることで次編んできた時に間違えてこの引き抜き編みの目に編み入れることがないようにぐっとちっちゃく縮めておきます。こっちの糸を引っ張ってたるみを戻して、これで1段目が編めました。真ん中の糸は完全にこうギュッと引っ張って輪を縮めておきます。はい、1段目ができました。次2段目、鎖編みを2回編んで立ち上がります。この2目目にマーカーをまたつけておきます。モールヤーンの場合は本当に編み目が見づらいので、慣れた人でもマーカーつけた方がいいですよ。はい、この鎖編み2つを中長編みの1つ目と数えるので、次今度同じ目に中長編みをもう1回編みます。1つの目に2つ中長編みが編めた状態です。次
糸をかけて、隣の目、ここを間違いやすいですね。ここ、今編んだのがここで、その隣っていうのがここですね。糸をかけて、隣の目に針を入れて中長編み。もう一回同じ目に針を入れて中長編み。一つの目に2つずつ中長編みを編み入れていきます。糸をかけて、次は隣の目に中長編み。もう一回同じ目に中長編み。10目だった中長編みが20目に増えます。隣の目に中長編み。もう一度同じ目に中長編み。はい、これをぐるっと一周編んでいきます。中長編みを18目編んだところまで来ました。この目が最後の1目なので、ここに中長編みを1回、中長編みをもう1回編んで、全部で20目になりました。ここが引き抜き編みをしたところ、これが最初に縮めておいたので、針が入りにくくなって間違いにくくなります。で、これが立ち上がり鎖編み2目編んでマーカーをつけた目、このマーカーがついている目にここに針を入れます。こうです。針を入れて引き抜き編みをします。またここで引き抜き編みの目をぎゅっと縮める。これが引き抜き編み。ぎゅっと縮めておきます。で、こっちの糸引っ張っておきます。はい、これで2段目が編めました。はい、次3段目いきます。鎖編みを2回編んで、2目目にマーカーをつけておきます。次はここが今立ち上がりの鎖を編んだところで、隣の目、ここを今編んだところで、その隣、ここに中長編みを2回入れていきます。1回、もう1回同じ目に2回、2目を3目にしていくので全部で30目になります。次の目に1回、その次の目に2回、1212を繰り返していきます。はい、これをぐるっと一周していきます。はい、一周してきて27目編めたところまで来ました。最後2目残っているはずです。ここは引き抜き編みなので引き抜き編みは数えないで、この2つ残っているところに中長編みを1
回とその隣に中長編みを2回、これで全部で30目になります。ここまで編めたら円の編み方完成なんですが、最後ここに引き抜かずにこのまま糸を1枚目は10センチぐらい残して切ります。2枚目の場合はこの糸端を使って2枚を、重ね合わせて縫い合わせる時にこの糸をそのまま使いたいので40センチぐらい長さを残して切ってください。で、針から糸を外しておきます。一旦ここでとじ針に糸をセットして、とじ針で最後のこの糸始末しておきます。1枚目なので、10センチぐらいと仮定して、この鎖編み2目ところは無視して、その次の中長編みの頭にここは鎖編み2目を無視して、その隣の目に手前から奥に針を入れます。で、最後の目のこの真ん中に針を入れて、こういう感じでつないでおくと、この円がきれいに閉じられます。はい。で、こっちが表側、こっちが裏側と通常は呼ぶのですが、今回はこの編みぐるみ糸を使うときは裏側の方を表にして使いたいので、この真ん中の糸は反対側に出してきて、こっち側で糸始末していきます。通常だと表側になる方ですね。こっちで糸始末をしていきます。真ん中のこの辺りに糸を絡めて切っておきます。こういう感じで糸始末しておいてください。同じ編み方で丸いモチーフを作っていきます。2枚目はこっちの、実際に編みぐるみが編みたくなる糸を使ってモチーフ編んでいきます。こういうモールヤーンの攻略法も一緒にご紹介しながら編んでいきます。指に糸を巻きつけて輪の中に針を入れて糸を引っ張ってきて結び目を作ります。鎖編み2回編んで2つ目の鎖編みにマーカーをつけておきます。こういうモールヤーンを編むときは絶対に明るい場所で編んでください。暗い場所だと本当に目が見えにくいです。中長編みをあと9回編んで10目の輪を作っていきます。
輪を作るときは二重じゃなくて一重の作り目で作ります。5目ぐらい編んだら一旦ここで糸を引き締めて輪を縮めておきます。糸が切れやすいので、糸にそーっとゆっくりそーっと引っ張ります。こういう感じ。輪をちっちゃくして残りの目を編んでいきます。2回に分けて輪を引き締めることで糸がここでちぎれちゃってわーってなるのを防ぐっていう感じです。10目編めたので、この最初のマーカーをつけていた1個鎖編み1に2個目の輪の中に針を入れて引き抜き編みをします。ぎゅーっとこの引き抜き編みをちっちゃくしておきます。真ん中はぎゅーっと縮められるだけ糸を引っ張って縮めちゃってください。はい、これで1段目が編めました。次2段目、鎖編み2回編んで2個目にマーカーをつけておきます。同じ目に中長編み、次隣の中長編みの頭に中長編みを2回、1つの目に2目ずつ中長編みを編んで全部で20目にしていきます。こういうモールヤンを編むときはゆるーく、いつもよりもゆるーく編むのを意識するといいです。それから指の感覚も頼る。この目を触った時にどこが1目なのか、目で見るだけじゃなくて指の感覚、ここの中指に当たる感覚も頼っていきます。それからこういうモールヤンは目を間違って編み入れたり数を間違ったりとかしてもごまかしが効くっていうのもあります。なのであんまり神経質にならずにトータルで1段の数が当てればOK みたいな感じのゆるい気持ちでやっていくといいかと思います。1周編めたので最初のマーカーをつけていた面に針を入れて糸を引き抜いて2段目が完成。次3段目、鎖編み2目編んだので2目目にマーカーをつけておきます。次の目の中長編みの頭に中長編みを2回、これで中長編み1、中長編み2と編めたことになります。次の目に中長編みを1回、その次の目に2回、1212を繰り返して1周編んでいきます。全部で30目。今編んでいるところにこう指を添えながら編むといいかもしれないです。一目一目確認しながら編んでいきます。ぐるっと一周編みます。はい、ぐるっと編んできて30目まで編んだので引き抜きはせずにここで終わります。1枚目の場合は10センチぐらい、2枚目の場合は
40センチぐらい残して糸を切って、でかぎ針から糸を外して、さっきやったみたいに鎖編み2目は無視して、1つ目の中長編み本物の中長編みの頭、こうですねに針を入れて、で最後の目の真ん中に針を入れて、こういう感じで輪をつなぐと、ここが綺麗につながります。この状態でとじ針から糸を外して置いておいてください。はい、丸いモチーフが2枚できたと思います。1枚は10センチぐらい残したものを糸始末してもう綺麗にした状態で、もう1枚はこの40センチぐらい残した、これがビローンとこういう状態になったものが1枚、こういう2枚ができたら、今度は、刺繍をしていきます。このキャンディーの渦巻きとニコちゃんマークみたいな、こういうこういうお顔の刺繍をしていきます。はい、違う色の糸を用意して、とじ針に何センチだろう、50センチぐらいかなの糸を用意しました。これで刺繍していきます。裏になる方に糸を1回絡めて、抜けないように絡めて、目玉の位置をだいたいこう想像つけておいて、裏から表に針を入れて目を作ります。このお顔で表情だいぶ変わると思うんですけど、ハロウィンのハロウィンっぽくする場合は本当にちょっとぐらいなんかいびつなぐらいの方がハロウィンっぽくなるかなと思っているので、ちょっとぐらい歪んでも大丈夫です。味って感じで、こういう感じで続けて口を刺繍していきます。この2段目と3段目の間ぐらいがいいかなと思うので、今目を作ったこの辺この辺りに針を入れて、2段目と3段目のこの間のラインをなんとなくで大丈夫です。返し縫いっていうのかな、こういう感じで進んで戻る、進んで戻る、進んで戻る。ハロウィンじゃない普通のニコちゃんを作る場合はこれで終わりでいいと思いますが、ちょっとハロウィンっぽくしたかったらこのギザギザの感じも入れたらいいかなと思うので、このままギザギザ刺繍していきます。このギザギザも長さがバラバラだったり、
こう間隔が全然等間隔じゃなくても結構なんだろう、適当適当にやってもなんかそれっぽくなるので、むしろその方がハロウィンっぽいんじゃないかなと思うので、長かったり短かったりしてもいいかなと思います。こんな感じでギザギザのお口の刺繍をして、こういう感じですね。黄色と紫ってちょっとハロウィンっぽいですね。かわいい。後ろはこういう感じになってます。でここで後ろで玉結びしないで、2回ぐらいこの編み目に絡めて、こういう感じで、2センチぐらい糸残して切っとくといいかと思います。これ2枚挟んでこういう感じで中は見えなくなるので、もうこのぐらいで全然いいです。もう1枚同じように刺繍をしていきます。つまきキャンディーのこのぐるぐるの刺繍の仕方をやっていきますね。色合わせはハロウィンのキャンディーとかだと特にちょっと奇抜な色とか、普段合わせないような色同士を合わせても可愛くなると思います。ね。ちょっと今回はこの蛍光っぽいグリーンでやっていきます。糸玉から糸を出して切らずにこのままいきますね。こっちは、とじ針じゃなくて、かぎ針を使って刺繍していきます。表にしたい方を上にして真ん中にかぎ針を入れて、裏から糸を引っ張っていきます。こういう感じ。ここからこの1段、中長編み1段目と2段目の間ぐらいのところに針を入れて、でまた裏で糸をかけて、糸玉の方の糸をかけて引っ張ってくる、こういう感じです。で1段目と2段目の間をこうなぞりながら刺して、裏で糸を引っ掛けて引き抜いて刺して引っ掛けて引き抜いてっていう感じでぐるっと一周していきますね。この40センチ残してる方のこの糸を間違って裏でこう絡めないように時々こう寄せながらやっていってください。完全にここまで一周する前、ちょっと隙間があるぐらいで次の段に移ります。次の段、2段目と3段目の間ぐらいに針を入れて引っ張ってくる。で同じように2段目と3段目の間を縫うようにして、こういう感じでぐるぐる刺繍をしていきます。これを寄せてあんまりこう強く引っ張りすぎると引きつれちゃうので、円が崩れない程度に力を調整しながらこういう感じでぐるっと最後、またここをくっつけないでこのギリギリのところに
斜めに入っていこうかな。こういう感じでどうでしょうか。こういう感じで渦巻き刺繍ができました。10センチぐらい残して切っちゃいます。で、かぎ針を引っ張って糸を抜いて、とじ針で後ろの方に糸を出して、でこれも2回ぐらい絡めて、切っちゃいます。この最初の糸も2センチぐらい残しても切っちゃって大丈夫です。はい、こういう感じで2枚ともぐるぐる巻きを刺繍してみてください。はい、2枚刺繍ができたら同じ刺繍をしたと仮定してください。2枚同じ刺繍ができたとして、今度はこれロリポップスティック、これを間に挟んでこの2枚を貼り合わせていきます。両面テープを3センチぐらいかな。ちょっとこれ今サイズがだいぶ大きいのであれなんですけど、3センチぐらい切って真ん中にペタッと貼ります。この時この糸端も一緒にくっつけちゃうと邪魔にならなくていいかなと思います。はい、で両面テープ上手に剥がしてもらって、このロリポップスティックをちょうどいいところにこういう感じ置いて固定します。でもう1枚上からこの糸端がついているところを、どこでもいいんだけど、どこでもいいか、どこでもいいです。この柄をどうしたいか、こうしたいか、こうしたいかとかいろいろ合わせてもらって、ここがいいかなというところで、こういう感じで2枚仮止めします。両面テープで。こういう感じ。で、この残しておいた糸端を使って2枚を縫い合わせていきます。とじ針に糸を通して、この内側の半目同士、こういう風に鎖がこことここと見えていると思うのですが、この内側にある半目と半目、隣り合ってる半目と半目をつないでいく感じでやっていきますね。一旦この目に糸を絡めて、次の目、その次の目、内側の半目と半目を拾って、どんどんこういう感じでつなげていきます。はい、ここに来ました。このスティックがついているところ、ここはちょっと強く
しておきたいので、何回か行き来してちょっと補強して、ずれないように補強して、でまた内側同士を続けてぐるっと一周縫い合わせていってください。こういう感じで。はい、こういう感じでキャンディーの形にしていきます。はい、一周ぐるっと縫い合わせができたので、余分な糸はこの中をちょっとこう通って向こう側に針を出して、でちょっと引っ張り気味にしながら糸を切ります。キュキュキュッとして糸を中に入れ込んじゃって、これで完成ですね。裏表違うものになりましたけど、はい。で、この好きなリボンとかを結んでもらってアレンジしてみてください。このリボンの編み方もご紹介しますね。はい、この編みぐるみを編みたくなる糸を40センチぐらい糸端を残したところで、ここで作り目を作ります。鎖編みでもいいんですが、この紐をね、このリボン。鎖編みだとちょっと細くなりすぎたので、もうちょっと太い紐が編みたいなと思って、これでやってみてます。糸を指にかけて、こっちが40センチ残った方、こっちが糸玉につながっている方です。40センチ残した糸端の方をかぎ針に引っ掛けます。こういう感じで、糸をかけての2本の中を引き抜く。鎖編みの編み方と一緒なんですが、この糸をかける作業が1個入るっていう感じですね。糸をかける、引き抜く、糸をかける、引き抜く。これで鎖編みよりもちょっと丈夫な紐が編めます。はい、だいたい20センチぐらいの長さになるまで編めました。これぐらいあるとリボン結びもできるかなと思います。そしたらこの糸を切ってしまって、かぎ針から糸を抜きます。この2本を1回結んで、もう1回結んで、でここをもう切っちゃってもいいんですが、このちょろっとこの出る糸端があまり好きではないので、これも糸始末しちゃいますね。適当にこう絡めて、糸が見えなくなるように、こういう感じで糸を切って、こっちも同じように糸始末していってください。
い、こんなリボンが編めたら、このスティックに一回巻きつけて、ここは両面テープを細く切って貼るか、接着剤などをつけて、ここがこう動かないようにしてもいいかもしれないです。ここでリボン結びをして、バランスがすごいけど、これはこれで可愛いか。こういう感じでいろいろアレンジができると思うので、色とかね、こういう素材とか、ラッピング用のリボンを結んでもいいし、布の切れ端、こういう、これは布をこう細く切ったものなんですけど、こういうのを巻いてもいいし、こういう引き揃え糸を結んでも可愛いですよね。そういう感じでやってみてください。次回はお化けちゃんを編んでいきます。また次回もお楽しみに。